毎度おなじみリットガーのトラグマン追い切り死んだ、早いもんですね、2022年も半年が過ぎたということでね、春のグランプリ宝塚記念が阪神競馬でありますということで、リットで切った馬たちのお話をですね、八木さんと、稲毛トラグマンとやっていこうかなと思います。まずはじゃあアリーボからいきますか。はい、まあ、先週コースでしっかりと負荷をかけていたので、はい、もう今週は姉妹重点にとどめたんですけど、うん、本当に加速がスムーズでしたし、うん、まあ、走り自体も躍動感があって動き反応とも非常に良かったかなと思います、うん、ここに来て馬も充実しているのか仕上がりっていう部分は万全かなと思いますね。はい、まあね、リズムよくなんかかけてたかなという感じが僕もしてます。引き続いてそうですね、次キングオブコージーいきましょうか。キングオブコージーは先月末から、はい、調教再開かな、うん、はい、で先週金曜日サンタ合わせの真ん中、うん、合わせて後ろから追いかけて、はい、でシャープの伸び見せてたし、うん、で今回今週か、はい、今回じゃなくて今週なシュートで単走でやったんやけど、とてもあの四つ足四ションしてるの、はい、でも足も伸び伸びしたな、あの力感たっぷりの走りを見せてた、うん、体もめっちゃ充実してよく見せてたからね、たまたま史上パドック担当やった、うん、ギャラップね、うん、はい、そうですね、なんかもう見た目以上のなんか時計が出たなって感じもしますけどね、うん、はあ、好調かなという感じがしました。じゃあ続いてこれは半路でやりましたかね、デアリングタクトと思います。はい、まあ、馬なり主体のメニューにはなるんですけど本当に順調に来ていますし、うん、まあ、一瞬前に長めからしっかり負荷をかけて今週は自然体でさらっとした調整だったかなと思います。まあ、休養明け1年ぐらいですかね、うん、ひとたたきしての上積みっていう部分は大きいと思いますし、うん、まあ、本当に馬体もひと締まりして非常に良くなっているかなとは思います。ここじゃ大きく変わってきて、そうですね、いいかなっていう感じですか。はい、わかりました。これはコースでやりましたディープボンドは、うん、ディープボンドは例によって朝一番かな、はい、でまあ、体 はとてもパンプアップしたという、うん、もう筋肉隆々で、うん、もう張り詰めた体っていう、そんな感じに見えてた。まあ、はい、まあ、先週は合わせ馬かな、前にと先を やっといて後ろから合わせて、で内へ体を合わせて、で、まあ、並ぶ間もなく突き放したというかな、うん、その機動力っていうのかな、そんなんが見て取れたような追い切りやった、うんうん、まあ、今週は手応えで、ね、馬なりの手応えやってんけど、まあ、豪快なアクション見せてたし、うん、あの体であの動き見せてくれたら、ね、うんうん、ええなってやっぱり、うんうんうん、リアルタイムで触れたこう直感というか、うんうん、そう伝わってきたって感じですか。うん、分かりました。さあ、続いて、半路に戻ってパンサラッサ、このままもいいんじゃないですかね、はい、リアルタイムで直感、はい、で中やったら僕この馬が一番良かったかなと。おお、そうですか、反応でね、まあ、本当にもともと調教は動くタイプで時計も出るんですけど、うん、まあ、今週も本当に走りっぷりが良くてシャープな動きもしてくれたかなと思います、うん、まあ、前回がドバイですか、到着で勝って、うん、今回海外遠征帰りにはなるんですけど、本当に不安なくいい状態でレースを迎えれるんじゃないかなと思います。まあ、本当に逃げで見せてくれる馬ですし、まあ、今回どういう競馬をしてくれるのかっていうのも楽しみな部分が大きいかなと思いますね。まあ、一周前の C コースもかなり動いたんでね、私もこれはいいんじゃないかなと思ってます、ね、そんなに1000円かったのかな、うん、ね、はあ、相手はね、はあ、さあ、そして、コースに戻ります。ヒートオンビートどう思いました。うん、ヒートオンビートはまあ少し高い頭のな、うん、高い重心の高いフォームやけど、うん、全体的に活気があったっていう印象やったな、うん、で、まあ、もともともたれ癖があったんやけど、このところそういう面も見せてなくね、スムーズに走れてるっていうのが評価に値すると思う。なるほど、うん、好調と、じゃあ見ていい感じですかね。
さあ、あともう一個ポタジェと思いました。ポタジェ、はい、悩むねんな、これな。そうですよね、全体的にな。言う前に、明けちゃんどない見えた、うん、まあ、音量がちょっと軽かったですよね、今週ね。軽いの分かってる、時見たら分かるからな、ただどうですか、僕はね、まあまあ結構フォームが整って見えたんで、まあこれでこの調整いいのかなと僕は思ったんですが、うん、さんごめんな、あげちゃん、全体的に硬いなと思って。ああ、なるほどね、あ、それもあるかもしれないですね、確かに言われてみると。うん、うん、まあもともとその実践タイプやからな、うん、そのあたり気にしたんでええか分からんけど、求めるんやったらもうその実践タイプっていうとこに答えを求めていったらええし、ね、うん、僕はちょっとな、追い切り気配としてはどうかなって、2連勝か、うん、な、前回勝って今回勝つかなっていう、なるほど、そんな雰囲気もあったんやろうけど、僕はちょっと、ああ、トーンがちょっと下がってる感じ、うん、なるほど、うん、確かにね、そうですよね。まあ、夏場は本当ちょっと調整が難しいやろなっていうね感じはどの時にもありますけどね。はあ、まあ今回割とね投手ちょっと絞り目で注目はこの辺ですっていうことでね挙げましたけど、あとはね、まあ関東馬の情報はぜひ関東のトラックマンの動画を見ていただいて合わせてね考えていただいて、まあレースとしてはでもね面白いレースになるんでしょうからね、これね、どっから入ろうかなっていう感じもちょっとしてますけど、まあぜひぜひね、まあ春のグランプリ楽しんでいただいてということで、じゃあ今回の動画を締めさせていただきます。ありがとうございました。